はい、こんにちは。 GTS の井上です。はい、今回ですね、徳島県にやってまいりました。前回が香川県ですね。香川県の、チャペルに続いて四国第2弾ということで、徳島県の今回はスターレットのサイドガラス、今から30年前ぐらいですかね。結構流行ったんですよ。3、40年前ですか。結構レアなもので、ガラスを交換も考えたんですけども、調べてみたらお客様が結局なかったっていうので、うちの方に傷消しを依頼をしていただいて、無事施工の方を終わりまして、で今回ですね、帰り際に、鳴門海峡、こちらの鳴門の渦潮はい来ました。それではですね、今回の動画もちょっと短めなんですけども、撮りましたので、ぜひ動画の方、参考にしていただければというふうに思ってますので、よろしくお願いいたします。はい、井上でした。